クレスか。まあそうね、とりあえずね。必要だからさ。あ超は。お前さっきそのモーション見えなかったぞ。これは危ない危ない危ない。おいおい頼むぜマジで。これ場所固定なんか。あれ危ないよ。つけてジェレインド。プレス。あ、この後完封でしょ。だって2回目のダッキング無敵ないのマジ考えた。大きい。え、なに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 。怖っ。なんでそのアイスパンチ。怖すぎる。勝ったなって言わせてくれよ。最後まで言うんじゃねえぞ。歯茎見せるな歯茎。はいはい。普通のジャンプで受けるあたりなんかガチッ。勝ったな。あったな。あきっちい。きっちい。お疲れ様です。きっちいよ。あ、これね全部取った方がいいよ。ああそうだね。うん。まだでも叩けないからな。修理引く。誰のせいだよ。